皆さんこんにちは。 JNW へようこそ。世界から見て日本人はとても忍耐強く規律のある民族だと知られています。以前日本が大きな災害に見舞われた時、スーパーやコンビニ前で住民たちが静かに整然と長蛇の列を作る冷静な様子に、海外の人々からは驚きと称賛の声が上がりました。海外では災害が起こると無法状態となることが多いのに、なぜ日本では略奪が起きないのか。アメリカのメディアはこのテーマについてこぞって議論したそうです。辛い状況でも秩序を守ると評価が高い日本、その日本が今全くの別角度から、日本はこんな状況でもルールを守るのかと世界を驚かせているようです。今回は世界を驚かせた日本人のある姿と、それに対する外国人たちの反応を私ともみがお届けしていきます。最後までどうぞよろしくお願いいたします。この動画が少しでも良かったなと感じていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。それでは行きましょう。森保一監督が率いる日本代表は11月23日に行われた FIFA ワールドカップカタール大会のグループリーグ初戦でドイツ代表相手に2対1と勝利しました。優勝候補のドイツ相手に大金星を挙げたとして、日本中が大盛り上がりでしたね。スペインの全国紙 ABC は電子版の記事で、試合の終盤に途中出場だった堂安選手と浅野選手が得点を決めたことについて、日本は袖の中にカードを隠し持つマジシャンのようだった、スピードと本能、信念の一撃でドイツの守りを破ったと表現しています。日本がドイツを破ったことで、東京の渋谷スクランブル交差点でも歓喜に沸いたサッカーファンたちが集まり、歓声を上げながら何度も行き来するお祭り騒ぎとなりました。歴史的勝利に大喜びする日本人サポーター、その様子に複数の海外メディアが注目。歓喜に沸く日本人たちの行動に目を疑ったというのです。渋谷スクランブル交差点で喜びを爆発させるサポーターたち、しかし彼らはちゃんと信号を守り、車の進行を妨げないなど、日本ならではの秩序を守った中で大騒ぎしていたのです。あるイギリスメディアは、日本人は東京の最も象徴的な場所の一つである渋谷の交差点でどれだけ周りの人たちを尊重しているかということを見せてくれたと、日本の規律ある行動を絶賛しています。歓喜に沸く日本人のスクランブル交差点での様子を見た外国人からは、非常に多くの声が届いています。そんな声を見ていきましょう。普通なら街中で大暴れしても不思議じゃないのに、お祭り騒ぎの中でさえ秩序を保つ日本人、みんなすごく興奮してるのに信号を守っている、うちの国ではまずありえない光景だ、すべての国はこの映像を見て学ぶべきだと思う、日本はすごすぎるよ、ベルギーでは暴徒化したサポーターが花火を投げたり車を燃やしたりしているというのに、日本人はお互いを尊重しルールに従う国だからここまで発展したんだ、日本がドイツに勝つなんて日本人にとっては正気を失うくらいハイテンションになるはずだろ、それでも彼らはルールを守っているんだ、日本だけ本当に別格だ、よく見たら自動車も無理に進もうとせずに歩行者がいなくなるのをちゃんと待っているぞ、クラクションも鳴らしたりしない、こんなに優しさがあふれる国があるなんて、日本ではどんな時も秩序を大事にするんだね、こんなの面白すぎるだろう、あんなに興奮してるのに、あ、赤だ、車の邪魔になるって道を開けるんだぜ、かなりの人数が集まっているけど、そんな中でこの規律ある振る舞いができるのはさすがだよ、本当に日本人は愛すべき人たちだな、日本の警察は丁寧に話しているし余裕がありそうに見える、日本人は銃を向けなくても言うことを聞いてくれるから、ドイツ人だけど日本に素直におめでとうと言いたいよ、
こんなに素晴らしい人たちがいるいい国だからね。日本人の姿をただ大騒ぎして街を汚す世界のサポーターたちに見せたいね。これがサッカーファンの模範とすべき姿だってね。日本人は喜び方もすごく控えめだな。俺の国なら機動隊が出動してる。他の国だったら事故防止のために事前に道路が封鎖されてるだろうね。日本人はマナーがいいからそういうことをやらないんだ。日本が今後の試合も勝ち進めますように。信号を守っているのは日本人って感じだけど、彼らがこんなに興奮しているのも珍しいんじゃないか。よっぽど嬉しかったんだろうね。どうしてこのような寄せ集めのメンバーの中にも規律が生まれるのか、本当に不思議だ。俺たちが日本人のようになれる日は来るのだろうか。日本への愛が止まらないよ。いつか日本を訪れてみたいな。日本の皆さん、おめでとう。大騒ぎしている姿にさえ品格があります。普通こういう時に信号なんて見ていられないと思うんだけど、俺がおかしいの？それとも日本が異質すぎるのか？この光景を見た日本人からは、こんなに大勢で集まって騒いでみっともないという批判も多いですが、海外の人たちから見るとこれが控えめで礼儀正しい模範的な喜び方だと評価されているのですから、面白いですね。ちなみに日本サポーターたちは負けた試合でも礼儀を忘れないと世界に感動を与えています。27日の対コスタリカ戦では後半に痛恨の失点を喫して日本は惜しくも敗れましたが、敗戦後であっても日本人サポーターたちは暴れることなく、それどころか黙々と客席の清掃活動を始めたのです。その気丈な姿を見た海外の人々は、なんて素敵な光景なんだ、日本はサッカーでは負けたけどこうして伝説を残した、イギリスのファンなんて負けたら酒を飲んで暴れるだけなのに日本はなんて礼儀正しいんだと驚きと称賛の声を上げました。連日熱戦が繰り広げられている FIFA ワールドカップカタール大会で、外国のサポーターのマナーはどのような感じなのでしょうか。オーストラリアのセブンニュースによると、自国オーストラリアがフランスに逆転負けするのを見た後、一部のオーストラリアのサッカーファンがフランス人に空のペットボトルを投げつけ罵倒するなどの騒動があったそうです。セブンニュースの記者はこうした行動について、オーストラリアのサポーターはフランスのサポーターに国旗を奪われたと主張したと報道しています。日本に逆転負けしたドイツでも PK で先制しながらも終盤に逆転されるという展開にドイツファンは激怒。なんと怒りに任せてテレビを破壊してしまった人がいたそうです。彼はツイッターに破損したテレビの写真を投稿し、試合のせいで30人のゲストを招いたパーティーでテレビを壊した、妻は泣いている子供を連れてホテルで1週間過ごすと言っている、ドイツのチームは僕の人生とパーティーを台無しにしたんだとメッセージを投稿しました。またイギリスとアメリカとの試合がドローに終わったのが不満だったのか、ロンドンで観戦していたイギリス人サッカーファンが飲み物入りのコップを投げつけゴミを散らかしました。この映像をオーストラリアのある番組がツイッターを通して世界中に拡散。世界からは恥知らずな振る舞い、酒の無駄遣いだ、こんなに散らかしてどうするんだ、そこには片付けてくれる日本人はいないぞというようなコメントが寄せられました。日本が規律のある行動で世界を驚かせる場面はサッカーの他にもあります。それはあるイギリス人女性が日本を観光した際、東京駅で撮影した動画で日本人が整然と列を作り電車の乗り降りをしている様子。それは日本人からすると何気ない日常といえる映像ですが、 SNS 上でのシェアなどによってたった数日で200万回再生を超える人気動画になったそうで、海外の人々の目には衝撃的だったことがわかります。こちらの動画に寄せられたコメントの一部もご紹介していきます。なんてこった、日本と我が国は何もかもが別世界だ。
こっちはみんな人を押したり足を踏んだり列に割り込むために攻撃的になるんだ。乗客が一列に並んで待つなんて幻想か何かだと思っていたよ。ニューヨークの駅のホームにはこのような規律は見られない。電車から出る人より先に乗り込もうとする人が多いからなかなか外に出られないし、それで電車も遅れる。こんな光景が見られるのは日本くらいだよね。日本を守ることは地球人の文明を守ることだ。俺からすると日本人は宇宙人だ。まあ俺の国ではそもそも電車が時刻通りに来ることがないんだよな。規律の面で日本人だけが他の人類とは違うような気がしてきた。労働文化以外は日本のことを尊敬している。日本人は礼儀正しくて規律がある。多くの日本人と仕事で一緒に過ごしたこともあるが、みんなとても親切でいい人ばかりだったよ。みんな日本をベタ褒めするけどさ、文明を持つ人間として本来はみんながこうあるべきなんじゃないのか。日本は他の国より圧倒的に先にいるよね。みんなが日本に追いつくにはあと何百年かかるのだろう。ネットゲームの世界でも日本人が列を作って並ぶことは有名だよ。日本人は列を作るのが好きなのかな。インドでは電車がホームに到着するとき、これから何かスポーツの試合に参加するような気持ちで気合を入れて乗り込むことになる。インドでは全ては群衆の流れ次第。日本人はマナーがいいから並んでいるというわけではなく、こうした方が効率的に乗車できるからやってるんじゃないかな。日本人は賢いからね。今までいろんな国で暮らしたけど、生活をする上で日本以上の国はなかった。もちろん日本にだって欠点はあるし、問題を抱えてる。だけどそれでも日本は他の国より進んでるよ。エジプトの地下鉄は電車が来ると戦争状態になるよ。軍隊でもないのに元からこんなに統制の取れた人たちに勝てる気がしない。この秩序は驚異的だ。日本とだけはやり合いたくないね。日本人がここまで規律正しいのは幼い頃からの教育が大きいと思う。人の迷惑になるようなことはしない。この教えが日本人の頭には刷り込まれているんだ。ちなみに動画の投稿者は動画の概要欄で、日本人は本当に礼儀正しくて、本当に親切で、本当に優しくて思いやりがある国民です、そしてどこに行ってもとにかく清潔でしたと記しています。いかがでしたか。 FIFA ワールドカップカタール大会、強豪ドイツに勝利し、歓喜に沸く中でも規律を崩さず秩序を守った渋谷スクランブル交差点のサッカーファンたちを世界中が褒めたたえていました。27日の対コスタリカ戦では日本は惜しくも負けてしまいましたが、ヤフーニュースによると渋谷駅付近では日本のサポーターがコスタリカのサポーターに対し勝利を祝福する声が聞かれたようです。どんな時でも相手を思いやり尊重できる日本人の心は素晴らしいですね。日本代表には次のスペイン戦でぜひ勝利してほしいです。ぜひコメント欄で皆さんの意見や感想も聞かせてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。